あ、もしもし。もしもし。あ、もしもし、小賀です。あ、ニャムニャムさんですか？なんでニャムニャムになってニャムさんって読みますね、じゃあ。ニャーさんって読みますね。あ、いいっすよ。聞こえます。ギリ聞こえます。ギリっすか？ギリっす。え、結構大声出した方がいいです。あ、今ぐらいの感じ全然大丈夫ですね。今の感じで全然大丈夫。あ、親に怒られちゃいます。親に怒られちゃう。いや、大丈夫です。ちょっと、電話するって言ってやるんで。すいません、俺もちょっと感極まったら歌っちゃうんで。いやー、ほんと親御さんには申し訳ないことをしたなと、思います。大丈夫ですか？スピーカーとか使ってたんで。あー、スピーカー、すごいなんか大規模ですよね。スピーカーっすか？ホームシアター。はい。スピーカーがある。すごいな。なかなかテレビ買った時に、はい、なんかソニーのテレビ買ったんですけど、めっちゃ音悪かったんですよ。はい、ああ、なるほど。で、ちょうどファイナルファンタジーが出る時で、僕めっちゃ好きで。あ、俺も超好きっすね、ファイナルファンタジー。いや、これファイナルファンタジーのことを語りだしたら白猫どころじゃないですよ、正直。ファイナルファンタジーめちゃくちゃ やりましたからね、俺。もうだって、8から俺やり始めたんですよ。あんまり昔のやつはやってないですけど、8、9はつまなかったんですけど、8、10。10やったなぁ。10-2 とか。10-2 は微妙だったことないっすね。微妙でしたね。あれは結構微妙でした。で、面白かったっすけど。10面白かったっすね。でも僕7が一番好きなんですよ。あー、クラウドっすね。いやー、いいっすね、クラウド。クラウドに憧れて、中学生ぐらいの時とか。でも、これ、画面には映ってないですけど、これ、はい、かなり髪型クラウドチックっすよね。ニャムさんの。ニャムさんの髪型クラウドっぽくないですかこれ。かなりこれ、かなりイケメンですよね。昔は、僕してたんすよね。あー。いやでも似合いそうっすもんね、クラウドの髪型が。なんか、眉毛の形をちょっと真似してみたり、うん、カラコン入れてみたりとか。いや、これ似合うだろうな、この顔だったら。これだってもう。京都とか行くとめっちゃ浮くんすよ。それここに行っちゃダメかなって。まあ京都のみならず多分どこに行っても多分浮きます。クラウドの髪型したら大抵は。名古屋なんすけど、うん、名古屋の方行くとまあたまにいるんすよね。ああ、マジですか。相手な。クラウドか。俺も多分クラウドの髪型したら多分バリバリかなりヤバくなりますよ。引っ張りだこに多分なるでしょうね。今度やってください。てかあれセットの時間めっちゃかかりそうっすよね、クラウドとか。僕1時間ぐらいとか。あ、やっぱそんなかかるんだ。俺無理なんですよ、その髪型に時間かけるの。疲れるんですよね。出かけるのが嫌になるんで。あー。決まらないと永遠に時間かかるし、みたいな。そうですよね。俺だってもう普通に俺寝癖バンバンで立ちながら俺外出しますから。でも周りがなんか最初セットしないとダメだよみたいな感じで、ね、ああで最近も年なんで、え、そうなんですか、年なんですか、俺より年上ですか。いや年上ですよ僕。え、あ、そうなんですか、超意外ですね。まあ結構若く見られるっすけど。若いっすよこれ。20代前半ぐらいとか。うん、そう、俺そう思いましたもん。だから同い年ぐらいかなと思ったんですけど。いやもう29っすね僕。うわー、全然見えねえなこれ。ちょっと みんなにもものすごい教えたいな、このこの写真見たら絶対29には見えないからな。そんなことないですけど、声もだって若いっすもんね、普通に。なんかちょっとなかなかちょっとダンディズムな声してますよね。ダンディズムっていうか、いや結構やる気ない声とか。やる気ない。電話とか見えないな、ってるみたいな言われたりとか。ああ、そうっすか。そうっすね、言われるっすねよく。まあ俺は全然感じないですけどね。あ、本当っすか。なんかすげえ話しやすいっすよね。あ、本当ですか。なんかハキハキなってるんで。まあ、てか俺が滑舌悪いんです。結構助かりますね、その、滑舌悪いですよ。いや、全然悪くないです、正直。それで滑舌悪いって言ったら俺もう本当カスみたいな滑舌なんで。やめてくださいね、それで滑舌悪いとか言うの。本当俺がちょっと惨めになるんで。でも聞きにくいとはよく言われるっすけどね。なんか、どもりがあるみたいな感じで。え、マジっすか？言われるっすね。それどんだけ贅沢なの？どんな声を求めてんすか、それ実際。いやですけどね、結構言われるっすね。マジですか。じゃあ、早速、ちょっと白猫やっていきます。これ多分トークだけで終わるパターンっす。白猫やらんと。まあ、やらんとっていうか、白猫やることはあんまもう今ないんですけどね、正直もう。なんか新協力来たけども、なんかこれ、あー。これむずいっすよ、ちょっと。
チビタがいないと。そう、チビタがいないと、ちょっと安定できないというか。そうですね。じゃあ、ちょっと一回試しにやってみます。え、二人でですか？二人で。二人でどこまでいけるかっていうのをちょっとやってみます。ちょっと試しにみたいな。うん、まあ、いいですけど。え、なんか他にやりたいことあったらやります。てか、手伝いますよ。なんか、クエストとか。いや、僕まだ、6島ぐらいなんで、まだ全然行き詰まってもないんで。ああ、そういうことか。はい。なんかやりたいことあります？協力でも、はい。二人プレイだったらな、まあ、レボリューションぐらいが僕はまあ一番好きっすけどね。あ、じゃあレボリューションやりましょうか。あ、いいっすよ。もう、いきなりすぎて、俺にとってはもう庭みたいなもん、箱庭みたいなもんですからね、あれ。ちょっと待ってください。よいしょ。ちょっと充電しないと多分ないんで。ああ。でも充電しながらやるとなんかもうものすごい熱くなりません、携帯。チンチコチンになるっすよ、ね。チンチコチン。チンチコチン。いや、想像してるんですか。いやいやいや、俺何も想像してないって。想像させるようなこと言うからですよ、それ。まあでも、レボリューション正直、まあ、ぬるいっちゃぬるい。ぬるいんで、これを縛っていきます、正直。え、何縛りにします？いや、食縛りですよ、もちろん。人数縛りは、あんまこう、あれなんでね。12974です。12974。まあ、弓縛りでもちょっとサクッとやってみます。弓縛り。弓ですか？弓だ。今度多分弓の呪いイベント来るんですよ。だからそのために、あの弓ちょっと練習しておくべきですよ、これ。あの、チャージショット。使います？チャージショット。いや、僕、ほぼ使わないです。ですよね。あれ、チャージショット使う人いるんすか、あれ。だって連打してる方が早いもん、あれ。弓自体僕。いや、俺もですよ。役割終えたらすぐ閉まっちゃうんで。そうです。役割、ああ、だから遠くのとこに行った、いや、攻撃したりとかですよね。エボリューションだとあの、キツネとか。ああ。みたいな。だからここでちょっと弓の、おさらいというか、改めて今一度、弓をちょっと練習しとくのも一回ありかなと思いますよね。やっぱり。初心に戻って。初心に戻って。初心でも俺あんまり使ってなかったんですけど。ルーキーが、もう一人もう、ウッドアロー。俺も。俺、はっきり言って二人今ウッドアローいますか。一応僕ギリ3本持ってるんで、最近あの、イサミ、交換したんで武器を。ああ、イサミのやつ強いっすもんね。そうそうそう、あれ強いんですよ。弓か。まあ多分、どっち回りするかによって。あ、剣パーティーだ、今。すげえ。じゃあ、俺弓縛りで行くんで、じゃあ、変えます？にゃむさんは、じゃあ、剣ぬるいからな。いや、僕、剣、バッチリっすよ。いや、剣ダメなんです。剣だと余裕じゃないですか。だって俺も剣超、自信あるから。僕、剣だけには恵まれてるんですよ。何が一番自信ないですか？食縛りって。まあでも、弓っすかね。じゃあ、弓で行きましょうか。弓か、僕、ランサーなんですよ。ランサーよ、もあんま持ってないんですよ。じゃあ、ランサーにしときます、じゃあ。ちょっと一番ハードなやつでいきます、とりあえず。でも、二人しかいないんですけど。いや、行きましょう、ダンサーで。だって、最悪ダンテとかいるし。いや、僕、二人、あ、一応、いるにはいるんですけど、レベル1なんですよね。ダンサーでもめちゃくちゃ強いですよ、あれ、職業的に。はっきり言って。だって、シールド使える時点でやばいですからね、あれ。こんな感じなんですけど。うわぁ出たこれ最近、結構申し分ないメンバーですよね、これ。いや僕、ガレアとマールは、僕、ちょうどこの時にやり出したんですよ。ああ。もともと、正月ガーネットと、カモメを引いた状態で。最高ですね、それ。それ最高だわ。僕、もともとジョジョのアプリをやってたんですけど。ああ、はいはい。そっちをメインにやってたんですよ。はい。で、それでまあ、引くだけ引いて、連れには、カモメ弱いよ、みたいな言われてたんで。ああ、カモメ結構強いですけどね。いや、後々なんか、強化が上がったんですよね、これ。あ、そうなんですか？なんか、強化されたんですよね。ああ、ハンマーが強化されたんですよ。そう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 。それでなんか、強化が上がったとかって聞いた。うわ、ガレア、フロリア、エシリア、シュラってもう、俺全部、欲しいですからね、これ。フロリア以外。いや、僕でも、正直、ランサーは、フレンドシップでしか使わないんで、もう。あ、そうなんですか？なんか、動き遅いじゃないですか。いや、行きますよ。あ、いいっすよ。まあ、動き遅いっすね。いや、でも、ガレア当たってるんだなぁ。ガレアとマールは、スタールームを持ってきてくれてるんで。ええー。ほんと分かんない状態の時に、最初に、出て、で、
で、あまり嬉しさが分かんないっていうか、そうですね、ああ、出たみたいな。バールが出てみたいな。いいなぁ。え、どっち行きます？俺じゃあ、上行きます、じゃあ。え、これちなみにっすけど、はい、ジャッカーとか倒した方がいいです？いや、もう無視でいいんじゃないですか、無視で。もうとりあえずクリア、もうクリアを目指すみたいな。いつも倒すんですけど。あ、倒すんですか？はい。偉いっすね。なんか、後々邪魔になるじゃないですか。あー。あ、やっぱ倒します。倒しますね。じゃあ今は結構白猫メインなんですか、やっぱり。そうですね、ジョジョがもうちょっと課金のしすぎちゃって。ああ、課金しちゃって、課金しすぎたらだって逆にやめないじゃないですか、だって。やめるにやめれないみたいな。みんながめちゃめちゃ難しいよみたいな言ってるやつでも、はい、僕ノーダメージなんですよ。敵に一回も攻撃されてもう気合マスターなんですね、じゃあ、要は。そうですね。だからもうほぼほぼやることがもうなくなったと。そうですね。何が楽しいのかみたいな。感じになってたんで。なるほど。で、白猫やりだしたらなんか意外に面白いなと思って。ああ。結構珍しいですもんね、アプリとしては。この、スタミナがないみたいな。やべ。やべやべやべ。あ、ブラ、あ、ね。やべ。ネムさん、あれなんですよね。かなり、カズキって言うから、ものすごいあの、最初俺女かと思ったんですよ。で、すげえな、カズキって連呼してくるから、親近感がめちゃくちゃ湧いたんですよ、ね。いや、ちょっと仲良くなりたいな。いや、ありがたいですね。だって、カズキってめちゃくちゃ言いにくいんですよ。あー、でも、言いづらいっすね。そう、だから、小賀って大体呼ばれるんで、俺は。僕も滑舌悪いんで、だから、カズキってなんか、図が言いづらいんですよね。いや、でもめちゃくちゃ今、バッチシ入れてましたよ。今結構100点満点のカズキ出てましたよ、正直。これなんか結構みんな言ってるんですけど、やりづらいっすね、喋りながらは。いや、わかりました、これ、気持ち。これ、やりながらだとめちゃくちゃおかしくなるんですよ、プレイング。上の空になりますね。そうなんですよ、そうなんですよ。意外とこれやってみないと、やるまでは、その、いや、言ってもそんなんだろうって思うじゃないですか。はい。これ、やるとやっぱり違うんですよね。まあでも、そんなことも俺は結構、まあ、慣れてきましたけどね、結構、スカイプ協力結構やってるんで、もう。いやー、やりづらいっすね。結構慣れてきましたよ、これでも。わぁ、キツネどうしような。いや、もう、キツネもサクッといっちゃいましょう、もう。いや、ガリア回復させたいっすよね。もう、今、SP0 なんですよ。じゃあ回復してないじゃないですか、もう。うわっ雲きつ。あ、弓だと辛いっすよね。雲ちょっと無視でいこう。無理っすね、雲。あ、これ、あれ、あ、属性あるんだ。え、白猫の雲ってでも可愛くないですか、ちょっと動き方。いや、僕あんま好きじゃない。あんま好きじゃない。動き方ちょこちょこしてて可愛くないですか、ちょっと。そんなことないですか。そんなことはないですよ。牛自体も嫌い。あ、牛は俺も嫌いですよ。だから雲はなんかちょこちょこ歩いてて可愛いじゃないですかって。いやー、そんな、まあまあ、俺も話しながら、あんまそこで思ってないですけど。僕、完璧に上の空な感じですね。会話が。ああ、まあしょうがない。だってもう、だって慣れてる俺ですら結構、あの、今結構上の空状態ですからね。フローリアでさえ死にそうっすもん。え、フローリア使ってるんですか？まあ、ほんとだ。フローリアめっちゃ硬いっすけどね、正直。いや、キツネ食らっちゃったんで、さっき。ああ。キツネなぁ。あれ、新協力のキツネ放っとくとあれ、やばいっすよ、ほんと。やばかったっすよ、あれ。あ、ほんとっすか？うん。僕、あれ、チビタがなんか、はい、全部聞いてくれたんで、はい、で、リーゼロッテに受験つけて、ああ殴ってるみたいな。リーゼロっていいなぁ。ニャムさんはちなみにどのキャラが一番お気に入りなんですか？僕はリアムですね。え？誰ですか？リアムですね。あ、リアムか。確かにかっこいいもんなぁ。あとはソフィーですかね。あー、ソフィー。だってあれリーダーでしたもんね。そうですね。大体でもソフィーがリーダーにしていけば、はい、もう魔導士いらなくないですか？あ、確かに。上手い人がいればもういらないですね。なんで僕、基本的に魔導士もう使
ってもマーレで、アタッカーみたいな感じでしか使わないですね。あー、いいなマーレ。もうその話聞くと本当結構古傷が痛んでくるんですよね、俺も。でも初めて見た動画、あのガリア、あ、死んだ。あ、ガリアだったんですか。ガリアのやつですね。ああ、あれ結構やばくないですか、ガリアのやつ。あの最初あれで僕見ちゃったんで、はい、お母さん最初怖かったっすね。怖かった？なんか怒ってたじゃないですか。あ、どうでしたっけ。全然覚えてない。なんか地面殴ったりとかして。ああ、そうそうそう。あれで結構ピークでしたね、俺。あ、なんでこんなに怒っとんのかな。いや、俺ゲームに結構マジですからね、ほんと。でも気持ちはわかるし、ね。そうか、見る人が見ればなんでこんな怒ってんのかなって思うんだ。そりゃそうですよね。そうだよな。あの時ほんとイライラピークでした、ほんとに。最初、態度悪いなぁと思って見てた。態度悪い。顔出してるから余計に。確かに確かに確かに。いや、俺基本ガチで聞くときは大体態度悪いっすよ、俺。だって俺、黒猫の時から俺態度悪いっすからね、基本。黒猫の時は、うん、もう、かわいそうだな、しかない。いや、あんなことありますだって。ビビるんですけど、あれ。まあ、スタールーンしか出てなかったっすもんね。そうそうそう、あんなことあるんすか、だって。あれ、リベータの動画ってあるんです？リベータの動画、ないっすよ。あの、撮ったんですけど、消滅したんですよね。あ、消去かなんか。いや、消去っていうか、なんか撮れてなかったみたいな。あ、そうなんすか。そうなんですよ。うわ、死んだ。すいません。死んだ。いや、もうゼロっすか？ゼロゼロ。いや、こっからはもう、ニャミニャムさんの勇者プレイを、とくと拝見させてもらう。俺もトークに集中できるんでね。いやもう僕このガリアじゃどうしようもできないっす。 SP もないんで。あガリアいいなぁ。いやガリア一番欲しかったなぁ。ほんと今までの白猫のキャラ全キャラ含めても俺ガリアが一番欲しかったっすね。やっぱりどうしてもぶっちぎりで、はい、うん、会話の声聞いたら僕あ死んだ聞いてよかったなぁと思うんですね。いやいいっすよね、あの会話ですよ。だってはいめちゃくちゃ好きなんですよ。あダメっすね。ダメっす。ケン縛りだったらいけるんですか。あ、じゃあケン縛りにしましょうか。あ、てかケン縛り余裕なんで。じゃあケン縛りで、人数縛りも含めましょうか。あ、いいっすよ。ケン縛りの、じゃあ、お互いに、どうしよう。ワンキャラ無理かな。ワンキャラだったら、ソフィーしか絶対無理ですね。そうか。じゃあワンキャラで行ってみます。お互いソフィーで。二人だったら、二人でもなんか結構微妙じゃないっす。じゃあ、二人で行きましょう。お、あの、甘く見て。み、あと、失礼。ないじゃないですか。そうだね。21100ですね。レボリューションで。俺、正直、俺もケンに関しては自信あるんですよ。メンバーね。ケンは結構揃ってるからなぁ。うわぁ、これガチでクリアするなら、カクテルとかするもんね。いやカクテル、でも俺カクテルのスキルに結構使いにくいんですけど、割と。いや、なんかみんなが言うほど。ボスのところとかで、うん、スキル値が届くんすよ。そうですよね、スキル値がマジ強いんですよ、あいつ。キツネとかに届くんで、はい、サクサクサク。そういうことか。安全を確保できるんすよ。なるほど。あ、ソフィー、剣がクソみたいな装備だな。無理だな。一旦、解散します？いや、それめんどくさいんでやめてきます。俺それめんどくってか、それなんでここの画面で装備変更できるようにしてくれないのかな。ああ、そういえば4人だとできるっすよね。あれ、なんか今回できないんですよ、なんか。あれ？あ、4人、あ、そうそうそう、2人キャラだとできないんですよ。4人だとできてる。そうそう。なんですかね。だからもうこの仕様は、だから武器ガチャ引かせるためなんですよ、絶対。全員に持たせる欲求を、こう、与えるというか。まあでも剣だったら困らないんですよね。いや、俺も困らない。あ、でも俺もこれで困らないですね。まあ、ダグラスっていうやつに入ってますけど。いきますよ。いいっすよ。リアムいいなぁ。すげぇかっこいいもんなぁ。武器ガチャも剣にも、まあ、恵まれるんで。いいなぁ、マジか。俺出ないっすよ、剣。いや、でも羨ましい。俺剣キャラいっぱい持ってるんですけど、剣恵まれないっすよね。まあでも武器ガチャ、あ、やべやべ。いや、武器ガチャマジでやばいっすよ、あれ。
僕キャラには課金してないんですけど、あ、武器にやりました。やっぱ武器にやりましたね。え、それで結果伴ってます？いや、まあでも最初初課金が、はい、なんか一気に4本出たんですかね。え、すげえ4本はすごいな。なんでまあそこら辺は恵まれたかなと思って。それ相当運いいっすよ。まあでもそれまでが僕800ぐらい貯めてやつが、はい、あったくだったんで、ああハマってたわけですね。そうっすね。武器ガチャ本当あれ結構モチベーション下げる天才なんで、結構あれやばいっすね。そうっすね。しかもあれ出ないとどんどんやっちゃうんで。そうなんですよ。あのまあ人によるんですよ、でしょうけど、俺性格的に俺は出るまでやっちゃうんですよ。俺も。いや僕もなんですよ。なんかそうで、なんか結果が欲しいんですよね、とりあえず。何も出ないでとりあえず金だけなくなったっていう状況が許せなくて。だから1本出ればまだ。そうなんですよ。手が。そう。いやーやっぱダグラスすげえな。僕持ってないんですよね、ダグラスを。え、ダグラスめちゃくちゃ強いですよ、はっきり言って。本当ですか。はい。でも、あの、立ち絵は好きなんですけど、はい、SD がなんか、ああ。スラじゃないですか。え、でも、立ち絵も結構、あの、顔はイケメンですけど、あの、腹筋見せてきてるじゃないですか。ああ。あれが嫌なんですよ、俺。俺、腹筋見せてくる男嫌いなんで、基本。そうか。いや、なんか、嫌じゃないですか、なんか、なんで見せるんだろうって思っちゃうんですよ。でも、男らしさがあるじゃないですか。まあ、いや。あ、でもあれ女受けを狙ってるんでしょうけど、でもあれ多分女子狙いみたいな。でだってなんか腹筋そんな見せたい、見せたがるなって思っちゃうんですよね俺。僕腹筋ないんで。ああ、え、俺腹筋ありますよ俺。え、じゃあ今度動画で。いやでもダメなんですよ、ギャランドゥがやばいから。いやでも逆にありじゃないですかね。ありですか？腹筋だって俺16個に割れてますよ、だって。いや、ありっすよ、じゃあ。じゃあ、恥ずかしい。ありとかなしとかの問題ないとかね、これ。たぶん、カズキのなら見たいってみんな。マジですか？言いますか？いや、それはないな。それはないでしょ。誰が俺の腹筋見たいんだろう。あ、やべえ。あ、食らいましたね。行きましょう。剣だとやっぱ余裕ですよ。余裕ですよこれ、正直。ワンキャラでも余裕だったかもしれないです、これ、正直。僕、リアムを使いたいんで。行きましょう、リアム。あのリアムのスキルにって、やっぱ威力、すごいですよね。いや、そうなんですよね。なんかみんなすごい言ってますけど。ね、なんか言ってますよね。なんか俺、なんかスケートで連れて行った時、結構すげえなと思いましたもん。なんだ、何気に。ビルフリードみたいなのをイメージしてたからですよね。あー、そうだと思います。うん。剣士の役割なんか、道中じゃないですか。道中ですね。道中を、なんか、炎とか槍とかを持つって、たどり着かせるみたいな。そうっすね。だから、その道中の役目はもう確実に、普通にこなせますからね。てか、スキル位置がまた強いっていう、そもそも。そうなんですよ。うん。うわぁ、これモチーフだし、しかも。いいなぁ。でも、これ出すのちょっと苦労しました。え、ガチャから出したんですか？あ、ガチャから出しました。え、すげぇ！気合だな。あ、危ねぇ。え、モチーフって基本もうみんな交換で手に入れるものだと思ってますもん、俺。交換で出したのは僕、雫のやつと。あ、え、雫当たったんですか？当たりましたよ。てか限定で当たりすぎじゃないですか。マジで羨ましいんだけどな、その限定の当たり。1175個集めて、はい、で、引く気なかったんですよ。はい。でもそれが、ちょっと行ったろっかなと思って、溜まった瞬間に。うん。いいなぁ。え、イサミ当たらなかったんですか、イサミ。あ、イサミ一番最初に当たったんですよ。当たったんか、すげえ。限定当たり、え、限定すごいな。え、じゃあ、ビビとか当たったんですか。いや、もう全くでしたね。僕、ビビ結構全力だったんですけど。当たらなかったんだ。当たらなかったんですよね。ビビめちゃくちゃ強いですからね。で、そっからもうちょっとガチャ引くのやめようかなって。あー。なるほど。で、ショコタン。で、まあ引いちゃったっすけど、ショコタンでも僕やばかったっすね。当たらなかったか。で、全部出たんすよ。最初に20連やって、はい、残りユピテルと、
あと、スカッシュだけだなと思ってて。すげえな、それ。で、いろいろイベントあったんで、うん、で、その辺で集めたやつで。運いいなぁ。もう集まっちゃったんで。ただ、ビビだけは振り向いてくれなかったと。そうっすね。あ、やべ、死んだ。あ、炎が。これ、周りのやつ除去した方がいいですね、絶対。最初に。そうっすね。うん、これの右側いけないんすよね。え？うわ。僕のソフィーちゃんで。ソフィーちゃんで。ソフィーちゃぐま出ますね。僕、ソフィー欲しいんすよね、それで。ソフィー全力ですか？全力ではないですけど。でも迷うんすよね。多分、ちゃぐま、今、出てる情報だと結構いい感じっすよね。うん、いい感じですよ、絶対。ちゃぐまめちゃくちゃ強いですよ、絶対。ここまで引っ張ったらもうさすがに強い。さあ、それは。なんか、剣士で。ミラ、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 ミラ。あれ、全くなかったです。剣士でミラですよ、だって。なんか、即死回避持ってるんですよね。え？なんかめちゃくちゃないです。剣士で？あ、やべ、死んだ。やば。剣士で即死回避か。あとは僕、カズキのプレイを見てますよ。あ、え、死んだんすか？いや、むが、ちょっと見てください。俺完璧ですから、はっきり言って。もう正直、レボリューションなんてもうお茶の子さえさえみたいなもんなんで。じゃ、これガチメンバーで行きたいですね、もう。あ、ガチメンバーで。いや、そしたらだって絶対余裕なんだもん。それ余裕だよ、余裕だもんだって。100% クリアできちゃうだって。でも大丈夫ですよ。俺がこれもう余裕でクリアできますから、もう。絶対に。ね、うん、まあ分からんけど、まだ。ユラは禁物ですけど、これ。ミカエラ欲しかったんすよね。いや、ミカエラめちゃくちゃ強いっす。この時やってなかったんすよ。あー、黒猫ギリで。ギリやってないっす。いや、正直言うと俺、あれですもん。カクテルよりミカエラの方が俺結構使いやすいっすから、ね、正直。いや、スキル。っすよね、スキル2、うん、使いやすそうですよね。スキル2が結構やばい。炎出すやつですよね。そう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 。このスキル2がかなり万能で。あれ、どっちがバフつくんです？スキル1がつくんですよ。いや、スキル1。あ、スキル1ですね。嫌とか言いながらスキル1ですね。使いやすいっすよね、絶対。これ使いやすいっすね。お願いします。いやー、これ最後痛かったっすね。いや、でも無事クリアできたんでよかったっすよ。これ最後タッチしてスクショ取りたかったっすね。あー、なるほど。ちょ、もう一回やりませんか。次はレボリューションじゃなくて、じゃあブレイクスルーいきましょうか。あ、いいっすよ。ブレイクスルー苦手なんすよね。じゃあここで苦手克服しましょう。俺と一緒に。俺が特訓しますよ。で、なんか、ごちゃごちゃ出てきて。あれ、はっきり言って、もう、スキルぶっぱげですからね。もう、正直。もうプレインがあんまり関係ないですからね、あれは。逃げまくって逃げまくって、最後だけ戦うみたいな。ブレイクスルー。じゃあ、ブレイクスルーは。ブレイクスルーか、フレンドシップかと思ってました、僕。あ、俺、フレンドシップ超苦手です、俺。